キリスト教正統派の現在論は日本の国体に馴染まない。人間の命は神の分け御霊として与えられており、初めから神の子であり、死んだら神のもとへ帰ります。長寿を妨げる罪、死から逃れる術は、各々の宗教が説いていますから、よく学びましょう。人生120年、健康で食べ、寝て、子孫を増やすことに喜びを感じることができれば、この世はすでに天国です。残念ながら有史以来、人生120年の神の設計図通りに健康で過ごした人はいません。日本人男性では木村次郎右衛門という人が116歳まで元気で安倍晋三内閣総理大臣から表彰されました。自然死が望ましいのに、不慮の事故などで命を落とした人は無念です。特に悪と戦って殺された人は必ず復活します。イエス・キリストはアダムの罪を無効にするため、十字架上で死んで復活勝利しました。コリント人への第一の手紙第15章20から22節。しかし事実、キリストは眠っている者の初歩として、死人の中から蘇ったのである。それは死が一人の人によって来たのだから、死人の復活もまた一人の人によって来なければならない。アダムにあって、すべての人が死んでいるのと同じように、キリストにあってすべての人が生かされるのである。喜び讃えよ。